はい、私は皮膚科医をやっておりまして、東京の東京医科歯科大学というところと、それから埼玉県にある済生会川口総合病院というところで一般の皮膚科を見ております。で、まあ、その中でどうしてこんなに足って粗末にされているのかなっていうことにちょっと思い当たって、で、まあ、その後でですね、その足育研究会という一般社団法人を作るに、まあ、至りまして、今はその活動をしていますが、まあ、その内容についてご紹介させていただきたいと思います。まあ、皆さんご存知の通りに、今現在この平均寿命ですね、平均寿命は86歳まで伸びております。でこれはですね、あと2060年になりますと、なんと、まあ、90歳まで伸びると。この90歳まで伸びると、まあ、多くの人は100歳まで生きるということを意味するそうなんですね。なので、まあ、そういう時代が来ていると。で、まあ、このためにですね、今100歳以上の人口というのは 65,692 人もおりまして、昔は100歳すごいね、金さん銀さんすごいねっていう感じだったんで、そこで銀杯が出ていたんですが、その銀杯もですね、なんとあまりにも人が多いということで、銀じゃなくなって7600円が3800円になっちゃったと。もうちょっとすると、この100歳を迎えたからっていって全然めでたくない時代が、ね、やってくるということです。一番問題はですね、この経済的問題というのはやはり大きいと思います。今は 2.3 人で1人のご老人を、ね、支えている、高齢者を支えているという時代ですが、これがなんと、まあ、1人が1人を肩車する形になるということで、まあ、若い人も大変、支えられる人も支える人も大変という時代が来ております。それから長生きをするということになれば、やっぱり病気のオンパレードになります。医療は良くなったとはいえ、やっぱり体の機能が落ちていきます。生活習慣病がいくつもできる、それからロコモティブシンドロームになる、からうつ病になる、引きこもる、それからフレイルという今状況が言われてますね。体自体が弱っていくというような状況になって、で、まあ、その方たちが転倒して、それから介護になる、要介護になってしまうということが、まあ、非常にその入り口として、要介護の入り口になることが多いわけです。で、まあ、要介護になってしまえば、まあ、結局は健康寿命を失って、ただ、まあ、不自由の中で生きていくということになるわけですが、その年齢差というのが常に問題になっております。これが平均年齢と健康年齢の差と言われるもので、この3年で比べてみましても、実はまあ女性で比べてみますと、女性の平成22年が、12.68年、3年経っていろんな対策は取られていると思いますが、平均寿命も伸びていますので、結局 12.4年間というところは、まあ、何らかの不自由を抱えて生きるということになってしまいます。で、この平均寿命と健康寿命と平均寿命の差が意味することっていうのは、まあ、ご存知の通り、医療費の枯渇を生む、もちろんもう少しするとですね、何歳までの医療しか受けられないとかですね、あとここは自由診療にするとか、まあ、そういうことが言われるようになるんじゃないかというほど枯渇しております。それから、まあ、老老介護という、まあ、介護している方がもうかなりお年になってしまうという問題とか、それからやはり寝たきりになったり、健康寿命が落ちれば認知症の危険が出てくるということ、それからもう子どもや孫への負担増というのが当然核家族化してますので、一人への負担というのはすごく多くなると。で、これが若年層のすごく貧困を生むと、先ほどの 1.3 人に1人という肩車式、それから、まあ、その親を見なくてはいけない、うまく働けるかどうかもわからないというようなこと、それからたくさんのお金がかかるということで、若年層が貧困になる、そうすると子どもが産めない、で、それでまあ少子化 のループが立てないという現実もあります。それからまあ寝たきりになると、ね、いうこともあると思います。で、まあ、こうなってしまうものっていうのは結局何を意味するかっていうと、そのウェルビーイングではない状況が長く続いてしまうということが、まあ、すごく問題なのかなと思います。ウェルビーイングは直訳すると、まあ幸福というふうに、まあ言われておりまして、まあ、健康とは身体的精神的および社会的に良好な状況であって、単に病気ではないとか虚弱ではないということではないというふうに、まあ、それをウェルビーイングというふうに言っているんですが、まあ、結局は何かというと、やっぱり人生をその自分自身で楽しむとか、それから悔いなく全うするというようなことが、まあ、何らかのそういう転倒するとかっていうことが理由で断たれてしまったら、やはり寂しいんじゃないかというふうに思うわけです。で、まあ、そこに介護予防というのが、だからそう介護にならないようにしよう、なるべく健康寿命を伸ばそうというのが介護予防の三本柱というふうに言われるものなんですが、これはまあ自立支援になります。どんなものがあるかというと、航空機
の機能向上、それから運動機の機能向上、そして低栄養の改善ということです。で、これらに関しては補助金がついたりいろいろしておりますが、なかなかこの運動機能の向上に関して、すごくそのうまくいっていったりいかなかったりするという問題はあります。それはですね、運動機能の向上っていうと今、とにかくウォーキングなわけです。でこのウォーキングは、生活習慣病の予防にもなりますし、ロコモティブシンドロームの予防にもなりますし、もちろんそのこの頃言われるのは認知症の予防になるということが言われています。でこれどれぐらい歩けばいいかっていう と、だいたい5000歩から8000歩ですね、1日歩かなくてはならないと。でこれもただゆっくり歩いてはあんまり意味がないと、息が切れるほどで歩かなくちゃいけないと。ご高齢になってからですね、5000歩から8000歩息が切れるほど歩かなくちゃいけないというのはなかなか大変なわけで、結構ハードルは高いかなと思います。で自分の機能を弱らせないためには3000歩というふうに言われていますが、この3000歩さえですねままならないという方もいらっしゃいます。ですが、確かあの地域の中での方策として、例えば、たくさん歩いたらポイントを上げて、そのポイントでお買い物ができるとかですね、それから、やっぱり引きこもっている人たちがいないように多くの人がそこのイベントに出てきてくれるように引っ張り出すとか、そういうのでウォーキングっていうのは非常にあの役には立っているかと思います。ところがですね、ちょっとずつ遅くてすみません。私はあのよくそういう、高齢者の足を、見るということをもちろん診療でもやりますが、外に行って、イベントなどでやったりするわけです。なのでこの方は患者さんではなく、そのイベントにいらっしゃった方と、足が困ってるんだけどと言ってくる方と、これどうしたらいいですかと、非常に高度な外反母趾がある。で、このように2番目の指、2指、人差し指はですね、大きく曲がって、この背面のところが、ぶつかって痛いわけです。でこういう方が本当にそんなに歩くことができるのかなということが、この足で歩き続けられるか、これは一見そんなに問題ないように思うかもしれません。ですけど親指が浮き上がっているのが分かると思います。でこの方とかを見ますと、この小指のところに大きなタコを作っていて、この場所が歩くと痛いというふうに言っています。これで正常と言えるか、しましてはこの足で歩き続けることができるか、すごくひどくなるとこんな方も病院に来ます。これわかるでしょうか。親指の爪がですね、反対向きに伸びております。上に向いて、そして反対向きに伸びていくという、そちらの方向に押されちゃってるんですね。それからこの方は糖尿病があるので神経障害があるから、こんな状態になってしまうわけですが、ただのタコもこれだけ育てば、かなりの体にとっては狂気となるという状況があります。この足を持っている人に糖尿病だからって言って歩け歩けって言って大丈夫ですか。こんな爪の方もあります。もう自分で触れないんですね。認知がひどくなればますますその自分をこうきれいにするとかですね、そういうことをちゃんとすることはできなくなっていきますし、目も悪い、体も不自由、爪には届かない、ましてこんな難しい爪、医療者だって切るの大変ですから、自分で切ることはとてもできない、家族もできない。これだけタコがあれば、これもうただのタコだったはずのものが、もうすごくその自分の機能を落とすものになってしまっている。やはりこういうもので、この足で歩き続けることは無理だと思うわけです。で、すいません、よいしょ。私がそっち向くからいけないんですかね。これ、走行公安症という病気で、この足、同じようにその上向いてあっち向いちゃってる人なんですけど、この方、たまたま入院してきました。行き倒れてたんですね、お家で。でこの方の爪ひどいから切ってくださいと言われて、来たわけですけど、この方この時の状態は移動やと立つ程度で全解除なんですね。でおむつを使用しておりました。もう何も自分ではできないという状況 でこの足だったと。まだ45歳です、わずか。でこのことで歩けないかどうかはちょっと分かりませんでしたが、とりあえずこの指を処置します。ケア前はこんなです。でケアしてあげるとこのぐらいまで、なんとなく見た目普通になります。でそうしましたらですね、この方はなんとすぐその後全解除だった人が立ち上がります。立ち上がって数歩もうポチョポチョって歩くわけです。で次の日に翌朝ですね、これやってくれた看護師さんが病棟を見に行ったらですね、もう普通に歩ける人になっておりました。ということはですよ、爪や足の皮膚のトラブルがあると、下肢機能っていうのは弱って歩けなくなってしまうという可能性があるわけです。邪魔だっていうことですね。でそれを放っておいたら治るかって言ったら、放っておいたらひどくなるだけでよくはならないわけです。
ということで、弱った下肢機能はこう爪を整えることでちゃんと改善できるということが分かります。そうすると、まあ、いろんなところからあの放置されている爪や、まあ、放置されている足の病変というのはちゃんと向き合えばその人が歩くことができるようになるということが分かるわけです。下肢機能の低下はですね、フットケアを受けることで改善するというのを、まあ、今井先生という私の後輩ですが、群馬大学を卒業させた方が、まあ、このように立派な論文にしてくれています。それから、地域在住高齢者のフットケアによる身体機能の改善と医療費への影響というので、フットケアを定期的に実施した人は下肢機能が向上し医療費削減につながったというのをですね、今大阪大学に移られた山下和彦先生という工学博士がですね、発表されております。つまりそれだけフットケアには威力があるということを言えるわけです。で、まあ、ここまでまとめますと、ウォーキングは生き生きと過ごすためにはとても大切だけど、足元が悪いとそもそも歩くことはできないと。で、足元の皮膚や爪をちゃんとケアしてから歩いたらもっといいんじゃないかと思うということです。これまあ、私ニッチなことをしていますので、こうやってテレビに呼ばれることはあるわけです。で、こんなに大事で、まあ、私もこうやって、忙しい時間を見つけてテレビに出たりとかですね、まあ、しているわけですが、まあ、次から次へとすごい悪いだから足の人が来るわけです。で、たくさん見ているうちに気がつきました。まあ、思い立ったっていう感じですね。どうしてこんなになっちゃうのか、それからどうしてみんな何も知らないのか。で、足のトラブルっていうのは蓄積性で、まあ、塵も積もれば山となるという感じでですね、何が言いたいかっていうと、これ小学校6年生の男子です。快調足、IP 外反母趾、内反小趾、浮き指になっております。つまり問題は高齢者になってから始まっているんじゃないということです。0歳の足、7歳の足、13歳から62歳と、もう小学校の時には変形が始まっています。ということは、その前から教育していかない限り、この状態というのを改善させることは難しいわけです。つまり教育が必要だということを思い立ちます。それからですね、まあ、足のトラブルはやっぱり足へのスキンケアが不足しているわけです。すごく伸びた爪、すごく汚れた皮膚。こういうのはですね、まあ、1日や2日でできるものじゃありません。つまり、まあ、それだけこの人は、まあ、足が汚れるということを平然とやってきてしまっているということが、まあ、問題だなと思うわけです。足の問題にはですね、早い時期に気がついて長く使うための努力をしないといけないとやっぱり思うわけです。そこで作ったのが足育研究会というですね、赤ちゃんから100歳までピンピン歩ける社会づくりというのを目指してやっております。何をしているかと言いますとですね、まあ、健康な足を守り社会を作ると、健康な足を守り社会を作るというのを一番の問題にしております。はい、すごく簡単なことなんですけど、まあ、正しい姿勢で歩く。それから今のようにならないようにちゃんとケアする習慣を持つ、歯磨きをするのと一緒ですね。それから正しく靴を履くということを、まあ、啓発したいと思っているわけです。で、まあ、こんな本まで出ておりまして、これはですね、本当に正しい足のケアという本だったんですけど、ちょっと脅さないとダメじゃないかという感じになりましてですね、ガサガサかかとが危ないなんて言ってみちゃったりして、まあ、やや脅し口調ではあるが、このままではやばいと思ってほしいということを、まあ、本などにして伝えております。で、まあ、ニーバの祈りという、まあ、そのニーバさんという人が言った言葉にですね、私たちには変えられないものを受け入れる心の平安を与えてくださいと、変えることのできるものを変える勇気を与えてください、そして変えることのできるものとできないものの見分ける賢さを与えてくださいという、まあ、非常に有名な言葉があります。これは、まあ、老いることっていうのは、まあ、多分変えられないと思います。それことは多分受け入れなければならないけれども、ですが自分らしく生きることにはもっとこだわってもいいと、それをこと、その一つのことがこの足であっていいんじゃないかと、そこはちょっとあまりにも見過ごされてきたんじゃないかというふうに思うと。で、どんなことをしているかというと、まあ、これ黒田恵美子さんっていうね、今日本を紹介しております下で、よかったら見てください。まあ、正しい姿勢という、正しい歩行姿勢というのを教えています。で、知ってもらいたいと思っています。で、この、まあ、分かるようにですね、足先にまっすぐ抜けていくという抜け方をしてほしいというふうに思っているわけです。まあ、歩き方を見てください。正しい歩行姿勢です。腕がですね、後ろにきれいに触れます。じゃあ間違ってる人、間違ってるって言ったら変ですね。変な癖を持ってる人、このこちらにタコがある。これから先ほどみたいな、先ほどのおじさんのようなこのようなタコができちゃうという人は、まあ、外向きに荷重がかかるようにできちゃってる。ハイアーチになっちゃってるんですね。この人どう歩ってるか。まあ、ドスドスと歩くと。まあ、こういう人いますよね。電車なんかでも膝締めろよっていう感じの、ね、人いますでしょ。ああいう人たちです、ね。まあ、そうするとこのようなふうになります。
で、まあ、こういう人に限ってですね、まあ、かかとを踏み潰した緩い靴、それからサンダルとかですね、まあ、好き好んで履くわけです。で、体っていうのはですね、まあ、当然ながら首から足までつながっております。関節一つ一つは積み木のように重なっているわけです。で、もちろん足が悪ければ、なので首の方まで影響を及ぼすということがあります。ということで、足が悪いということは膝が悪いとか、それから腰が悪いということにつながっていくわけです。こういうのをドスドス型というふうに呼んでいるんですが、先ほどのような歩き方をして小指側にタコがある人ですね、こういう人たちっていうのはそれだけじゃもちろん済まなくて、股関節症とか腰痛とか、それから大臀筋や内転筋群が弱って、まあ、例えば尿漏れになるとか、まあ、女の人だと膣脱になるとか、そして最終的にやはりこういうのは転倒リスクになるとか、まあ、そういうことを言っているわけです。こうやってですね、何を言いたいかっていうと、あなたの足がやばいということを、メタボリックシンドロームが伝わったように、私たちもこれを伝えたいと思っております。まあ、こんなタイプを今のところ考えています。あとは何をしているかというとですね、足を愛してほしいので足裏ブラシというのを作っています。これ足の指を、爪を洗ってほしいというものなんですね。下にこれも展示があります。靴袋はですね、歩きにくい靴は持って歩こうという運動です。からじゃあだからって言って靴屋さんどこにあるんだってよく言われるので、靴屋、全国靴屋マップというのを作っております。それから爪が切れないという人のためにサロンマップというのも作っておりますし、まあ、ちょっとまだ充実していないんですが、医療マップも作りたいと思っております。あと駆け込みレラーといって、まあ、困った人が相談できるサイトを持っておいたりとか、まあ、コラムを書いたりね、あと足はバイバイダンスというダンスまで作っております。それからまあ講演会は厭わないと、歩行教室等を通して足を守るための社会啓発活動をすると。それから他業種の連携がやはり大変必要ですので、まあ、例えば靴屋さん、それから、まあ、理学療法士さん、それから外でやっているそういう健康運動指導士さん、まあ、そういう、 こう有効資源ですね、を活用してきちんとこう結びつくことで、ちゃんとその社会の必要性に応えていけるようなものを作っていきたいというふうに思って活動しております。はい、ホームページ、フェイスブックへのいいでお待ちしております。あと会員様募集しておりますので、よろしくお願いいたします。はい、足を守るということは運動器疾患から体を守るということにつながります。それから今のところ転倒予防には足を守るということは何も書いていませんが、やっぱりこれが転倒予防、寝たきり予防に直結すると思っています。それからやはりそれはひいては足を守ることは人生を守ることにつながるということ、それから、まあ、自分の医療費を下げることができるということは社会への自分自身の努力による貢献ということにもなるかなというふうに思います。人生100年時代を自分の足で迎え撃つ心の準備はできたでしょうか。ご清聴ありがとうございました。